セガ AM2 軒が送るアーケードの新作ソニック・ザ・ファイターズ。コミカルな技の数々をじっくりと堪能してくれ。ああそうそう、サターンへの移植も決まったよ。バリア突破技のスピンアタックをはじめとしてスピン系の技が豊富なソニック、相手のバリアをガンガン削っていこう。とどめはもちろんこの根回しスピン、投げ技の一種と考えていいので相手に近づいて決めること。ぐるぐるパンチで相手のバリアを削ったら2本の尻尾を高速回転、プロペラダッシュで自由自在に飛び回るこのテイルス。飛行機投げで相手を釣り上げてしまえばもうこっちのものだ。エスピオのツッコミチョップは見た目以上の破壊力。ベロを使った遠距離攻撃も得意だけど、武器取りにはくれぐれもご用心。ベロ投げコンボは1回目の投げの最中に続けてコマンドを入力するのだ。暴れ鉄砲などコルク鉄砲を使って離れた位置からの攻撃を得意とするファング。ただし鉄砲を使った技では相手のバリアを破壊できないぞ。巨大な弾を打ち出すスーパーコルクの威力はなかなかのもの。相手の近くではくちばしを、離れた場所からは爆弾を投げるのがビーンの戦い方。爆弾を投げた後のアクションにも注目してもらいたい。そしてフィニッシュはこの猛烈アタックだ。猛烈。派手でコミカルな技が多いこのゲームでオーソドックスなスタイルを持つのがナックルズ。バリアを破壊できる技が多いのでかなり強いと評判です。うまい位置からライジングアッパーでフィニッシュすると相手はリングの外へ。あーれー、こう一点のエミーちゃん、あっち向いてほいで相手の注意をそらしておいてマジカルハンマーで潰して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 、あらら、相手の上に何かが落ちてくる頭上注意。何が落ちてくるかは見てのお楽しみ。破壊力ナンバーワンならこのバーク。コンビネーションは苦手だがブチンコキックやビタンビタンなど強力な技を持っているのがセールスポイント。バークストライクはボーリングのピンまで出てきちゃう。ちょっと悪乗りしすぎ。8人のキャラを倒すと登場するのがメタルソニック。こいつが頭にくるほど強いったらありゃしない。空は飛ぶわ、ビームは出すわ、もう誰か何とかしてくれ。さらにメタルソニックを倒すといよいよ真打ち登場。出たな、ドクターエッグマン。おっと、残念ながら時間がなくなってしまいました。続きはゲームをプレイしてのお楽しみ。